ドキドキ。てか、てか、これこの絵撮れるすごい。行ってきます。最高ですね。チリね、準備してるわ。始まったね、忘れてたわ。行ってきまーす。行ってらっしゃい。もう心臓バックバクですもん。そんなになった。どうやったらね、怖がらずに乗れるかっていうのを取るぐらいなのに一旦目隠しのみたいな。そうですね。うわー、もうダメだ。もうダメだ。もうダメだ。このマウントシステムできるんだったら俺の釣り何なんだよ。あれだって急にできるようになったこれ OK なんだよ。喋ってください。もう喋らないんだから、お願いだから喋って。しかもこの段階でも泣いてたからもう手を見てほしい。次のでどっちかよ。どう月曜日。おお、かっけもうすぐで1回目とか言わないじゃん。ダメだね。1回目の残り一番大事でじゃん。喋れなかった。全然喋れなかった。マジで。涙の時だけの角度。めっちゃ泣いてるやん。なんか目隠し持ってたやん。いやもう全然ダメだったね。見える方が怖い。うん。もうこれ隠るよ。顔やめろ。おお、これエグいんですよね。うわああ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 あ泣いてるやんか。そんなことあるか。じゃあ3回目行ってきまーす。ちょっと元気になってね。そう、どこやめてくれ。どこやめてくれ。ちょっと余裕出てきてる感じある。食べれる余裕が出てきました。いやしかしめちゃくちゃ景色いいな。富士急のジェットコースターは、いや、 やっぱりさ、このここまで来れたっていう人はちょっとしっかりとそこは理解しながらやっていきたいと思うんですけど、ブワーッ。今ブワーッ。1回目のやつだから今のコメント。10回目はもうマジで慣れたっていうのを見せたいと思うんで、ガチのリアクションでいきます。あ、マジでやっぱ10回乗ると全然怖くない。下りまーす。なんか奥まで行けたら無表情で行きます。行けます。停車しちゃってない。約束すんな。もう遅いよ。もうリアクション取っちゃう。全然スマッシュも言わないのよ。いける取っちゃってるからリアクション。すごい取っちゃってるよ。なんちゅう車レンタルしてるんすか。お待たせ。岡崎でさ、天気よーと思ってなんかおもろい車探そうと思ってで、電車の中で調べたらトゥクトゥクレンタルみたいなのがあって、はぁ、おもろ、これにしようって。なるほどね。これにしました。驚いたわ。いや、なんか鎌倉だからワンチャンなんて言うんだろうな、高級車とかなんかなとか思いながら、見たことないやつかなと思ったら本当に見たことない車だったから驚いた。驚いたでしょ。マジで驚いたわ。Thank you. いいことしましたわ。俺らも撮ろうよ。撮りたい、撮りたい。撮ってもらおうか。じゃあ OK。 サムネになるかもしれないからね。 OK OK。 Thank you. Thank you. いい感じ。いや、ダメとは言いづらい。まあ、ダメとは言いづらいじゃん。ダメとは言いづらいよな。うん、まあまあ、まあ、思い出は残ったから。思い出には残る、うん。
完了しました。ミッション OK。 ミッションって言わないでミッションって目の前で言わないでよ、大仏様の。すごい失礼なことを言ってしまいました。しかしでかいわらじがありますねこれはヤバトンもびっくり。これはでかいわ。ヤバトンもびっくりですね、これ。これでかいね。うん、でっけー。ナチュラルなこのでかわらじでの触れ方が良かったな、今緑のやつ。海鮮と肉。中国行ったらチンタオビール。あー、はいはいはい、いただきますわ。何も考えず一口で入れてみよう、口に。うん、いただきます。はい、意外といける？うん、無理無理なの無理なの、いけてるってうまい。味わからんおい、こっちは海鮮かな。こっちは海鮮かな。じゃあ海鮮をいきます、僕は。うまっ。あ、うまっ。うまいけど、溺れてるね。うん、うまっ。めっちゃくちゃうまい。めっちゃうまいんだけど、めっちゃ熱い。めっちゃ熱い。ちょっと買おうかな。ちょっとペッて見てきていいっすか。どうぞ。めっちゃいい買い物した。何買ったの。家族全員分のブルースリーのスーツと。ブルースリーになったんだ、はい、家族全員でブルースリーになったら平和だなと。いや、写真送って。さすがに写真送るわこういうので送りますから。めちゃくちゃいいじゃん。かわいいな。じゃあ2番さんお願いします。まあそうだな、ちょっと顔見すぎてもはやチリ。まあそうだな、もう顔見すぎてもはやもうチリはい、はい、はい、ごめんなさい、もうすいませんね。はい、早いよ。もうまた言うって、としみつ。では3番さんお願いします。昔から徹夜だよね。徹夜だよね。なるほど、はい、こん中の人はとしみつですからね。素直に言う一番さんはこうなんか量っぽさがあって、うん、テレテレっぽい感じが三番さん、としみつっぽいのがないんだよね。だから今回は別に量は量のふりしてないですからね。それはどうかな。量がとしみつだったらこうやって言うよっていうところがあるんで。それはどうかな。これとしみつ言うんすよね。あー、これとしみつ。三番さんは多分こっちの会話になんとかあの入ろうとしてくるんですよね。だからね、多分向こうでもう見えるもん、顔がこっちはどうかなって言ってるとしみつが。なんかいけそうな。3問ぐらいにしてきますね。3問ぐらい。夢丸さん。はい、じゃあ、早くしてください。はい、早くしてください。だから言うんだよ。今手挙げた同時に遅えなぁ。ちなみにあの、あちらの、あのすいません、そちらのお三方別にこっちの会話に入ってこないですからね。わかりました、はい、ごめんなさい。ごめんなさい。じゃあ3番さんお願いします。オープンカーで、オープンカーで犬をめでためでた。オープンカーで犬をめでた。でそれだけで大丈夫ですか。犬をめでた、うん、以上でいいですか、うん、以上です。ちょっと難しくなってきましたね。むず。正直言って3番さんはボケの角度が芝居すぎる。言えない。犬をめでたったら言えない。言えないわ。あー、ピザ食いてー。いるって。ピザ食いてー。ピザ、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 ピザ。放送してないもん、なんかあいつバレたからどうもどうでもよくなってるやん、あいつ。続いて第3問、はい、ロッテリア。ロッテリア、ロッテリア、これは出てほしいな。こんな絶品チーズバーガーっていうもんね。これもね、普通ね冒険できないですよね。普通になるんじゃないの。今回の夢丸はどのタイプだと予想する。夢丸の本領を発揮してるか否か。いや、これ発揮してるだろ。発揮で言うとマジでエビご飯バーガー。マジでそれ。絶対それ。エビバーガーは俺は頼まざるをえんと思うな。エビとエビご飯いく。エビ攻め。じゃあでもエビエビマジ大好きだろ。うん、1個言っときます。はい、夢丸が頼んだのはエビバーガー。残念。やば、なんで頼めよ。わさび照り焼きバーガーは
あ、期間限定一番上の、いや、あり得る期間限定、さっき意外とね、食いつきよかった、食いつきいいんだよ。いきます。はい、夢の上頼んだのはわさび照り焼きバーガー。残念。まあ、違うんだろう。やばい、当てれん。でも決まんないな、もう行くわ。はい、夢枕頼んだのは絶品チーズご飯バーガー。熱い。残念。だー、なんでだよ。え、これ当てれた。これ俺出てると思うんだよね、夢枕やんってなると思う。えあのさ、夢枕頼むやつって俺らの目に映らんのよ。そうそう、映っちゃう。マジ流して見てほしいんだよな、メニュー。これからじゃあ次からよーく見てほしい。まさかリブサンドポークじゃない。いや、俺もちょっと思った。ケバブ系の絶対許さんよ、リブサンドポークだから。怖い怖い、リブサンドポーク本当に許さんな、これだったら。ロッテリアで夢枕が注文したのはリブサンドポークでした。あー、ほら、当てれたやん、絶対。こわうわっ、うわっ、うわ。これメニュー見てほしい。うるさ。これメニュー。なんで？何メニューなの？バーガー。バーって見て。バーガーバーガーって一人だけリブサンドポークだけ。どういう気持ちなんすよ。やかましい男。マジで。でも俺これはマジで頼むから。いや、当てれたって。うわ、うまそう。マジかこれ。うわ、俺めっちゃうまいのよ。聞いたことねえや。もう一口。これは食べさせんよ。食いてー。こうなったらうまい。もしかしてうまいけど、もうバーガーにするってうまいけど。ロッテリアはね、なんかバーガー感ないかも。いくらなんでハンバーガーいくらなんでもハンバーガー屋だろ。嘘だろ。サブウェイ好きじゃん。サブウェイ行ったことない。あー、行け。お前行けや。めっちゃ好きであれ。第6問、コメダ。なんだっけ、なんだっけ、なんだっけ、あの時コメダあったって。あったかも。いや、夢丸は何それっていうやつだった気がするぞ。味噌カツパンはさすがにもう弾いていいよね。弾く。あ、あ、何？絶対これ。あ、それだ。絶対これ。小倉ソースだ。絶対これだ。確かにこれだった。あの記憶なかったら絶対避けてるよ。うん、これで違かった時は怖いから、もう一番目にいきます。夢丸が頼んだのは小倉トースト。残念。なんで今日はそういうことするの。いや、なんかその時食いたかったもんだから。いじめ？普通だったらさ、味噌カツパンってだけやん。カツカリーパンとかは。カツカリーパンは言わんだろ、さすがに。いくらなんでも。いくら、ゆめまるといえど、カツカリーパンは辛いって何。カリー、いや、これもあるな。コメダ特製ピザ。あれ？これ、うまいんだな。エビカツパンはないの？普通のエビカツパン。普通にね。あり得る。乗るか。食いたいものだよ。乗った！エビカツパン！残念。自慢のドビグラスバーガー。いや、思った、ちょっとオーラ放ってんだよね。いや、でも夢悪って多分自慢のとかついてると鼻につくと思うんだよね。そんな瞬間なかったやん。ピザは大丈夫。いや、でも確かに俺ピザに乗っていい。やっちゃう。隠れてんねん、ピザって。行こう。コメダ特製ピザ。残念。ダーッ、よっしゃー。正解を発表します。ゆめまるが頼んだのはやめて。味噌カツパン。許せない。俺はこいつのことが。俺も許せないよ。なんでだろう。許せない。コメダは味噌カツパンに。やめんな。普通に食うってなった。普通にな。それは普通の人の感覚の話だろうが。その時の気分は味噌カツパンだったのよ。お前の注文がおもろいっていう話。うわ、いや、これ完全に予想外だな。いただきます。それでは5分間。はい。あ、もうさっきは寝てたから1分前まで。よーい。はい、寝んな。スタート。全然いけいけいけ、頑張れ。まずは落ち着いて、まずは落ち着いて。多分敵だけレンジかけて。なんだこれ。何これ、どういうこと。何しろってこと。え、最初見ていいんだよね。いいんだよ、うん、ゼリー。ゼリー、ゼリーゼリー、ゼリー。いきます。なに、あいつ何してんの。あのゼリーのこの横のとこで。ああ、これ直接ダメですもんね。はい、ゼリー出ちゃった。あ、ゼリー出ちゃった。無駄にできない。うわっ、なんで。そっか、カブロリか。カブロリか、カブロリか。よっか、カブロリか。ゼリーがポロンってなった瞬間になんか、あ、食べなきゃいけないんだと思っちゃった。最悪だ。だいぶ甘いでしょ、カブトムシの。あー、いきました。ナイス。カ
カブトムシのゼリーってこんなまずいんだ、ちゃんと。まずいんだね。出てきたぞ。さあ、続いて、50センチ。よーい。はい。スタート。あー。この距離は、なるほど、いろいろある。あ、マッチ。ほう。ちょっと待って。なんかさ、パッと見で納得しづらいもの多いな。なんでだって、ね、あなたたちのチーム、芝夢ですからね。ちょっと恐ろしいですね。さすがにこれ一番、いや、投げれるか。すごい、でも何でも使える気がついたわ。何でも使えるんだ。じゃあ優秀だわ。あいつ最強だ。すごいな。宝庫、武器の宝庫。何でもいいじゃないかよ、この企画。だけならね、石ころでいいんだから。ちょっとこれ使いづらいわ、これ。これ、まさかこれ取ってやれってことないだろうな。そんなお遊びに付き合ってる暇ないんだよ。お、出ないようにね、足が。あー、いやー、やったー。折れたキュウリお召し上がりください。え、あ、上に残ってる。なんでさ、すんなり食うんだお前。あ、嘘か。年齢下がった。おい、騙されんなよ。年齢下がった。寝起きすぎるだろお前。寝起き初期で全部聞いちゃうわ。15秒。おお、それどうすんの。おっ、あー。これで寝取るんだね。何百円引っ掛けようとしてるんだろうな。やばいな。キュウリ思ってるより貧弱ですからね。意外と引っ掛かるだけで溺れるかもしれない。なかなかそれが難しい。ここ、ああ、惜しい。あと何分？残り1分30秒です。めっちゃそれ、諦め。あ、ちょっとこれ今回これ行くしかないんじゃないか。これ行くしかない。わからない、どういう基準なのか。ワンチャンある。動いてるからね。普通にまずボール投げるつもりでね。ほい、ここ、うわ、回収しやすいボールという感じですか。押したい。ここ。ああ。ちょっと上手いじゃん。ねえ、なんか、そうそう、おー、やった、あと何分、残り48秒。やばい、投げるしかない。ここで目と早い早い、回収が早い、早いぞ。リスクを取る、リスクを取る、リスクを、早いぞじゃねえんだよ。ああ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 あ、ありがとう。芝生さんのオリジナルキャラお入りください。せーの。え、これえ、お名前は。ショウ。ショウマン。グレイテストショウマンとかの。ショウマン、ショウマンです。ショウマンさん何が得意なんですか。ショーマンだもんね。ショーマンさん、でも我々今クイズやってて、ロックマンかキン肉マンかオリジナルキャラっていうのをやってられるんですけど、ロックマンもキン肉マンもちょっと戦うんですよ。ショーでどうやって戦うんですか。ライオンライオンって言ってます。そう、ライオン。あ、ライオンとか出てくるんだ。そうだから、ショーマンは支配人なのかな。だから全部出せるんだ。これはハイパーマイクないし、電脳世界要素も全く感じないんですよ、これ。ショーマンさん、なんかまだ引き出しありますか。出したら分かっちゃうから。あ、そう。そうじゃあ、一旦発表してから勝負してみますね。勝負、勝負してみます。え、なんだ。何があるの。怖い、怖い。じゃあ、発表します。はい。じゃあ、ポンポマンさん、お願いします。ロックマン、ニンニクマン、それともオリジナル。せーの、オリジナル。え、ブブー。嘘つくなよ。俺キャラじゃないの。なんで見てこられるんですか。普通にグレイテストショーマンです。ちょっと待って待ってください。ちょっと待って、ロックマン集合。ロックマン集合。はい、僕たち今、はい、ロックマン、キン肉マン、それともオリジナルっていう問題があったから、グレイテストショーマンが入った正解がグレイテストショーマンだったってことですね、はい、しかも役名の方もヒュージャックマンです。この焼き芋で。来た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 。ああ
ってみるから。しばゆう。拾って。拾ってそれ。拾ってみて。え？しばゆう。拾ってみて。しばゆう大変。大変。神回。しばゆう。どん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 溢れんばかりです。じゃあそのままストップして、はい、目開けて、はい、このズレがイメージで描く方のかかりやすさになります。ちょっとはっ、はい、もう下げていいですよ、はい、下げていいですよ。さあ、ここで立てないことは自分で自分が催眠に入っていると認めちゃいましたね。肩に手を置いたあなただけ一回最近の時はちょっと腰を痛めそうなので座り直しをしております。肩に置いたあなただけ一回リズムを、催眠が取れてないからちょっと体が重いと思って、はい、そう腰痛めたら、はい、そのまま回路をスいっぱい人。じゃあやっぱ人が動くともうちょっと溶けちゃうみたいな。うん、寝起きすぎるだろ。で今もうきっかけを失ったのか。ね、きっかけがでかいですけど。帰ってこれないよ。帰ってこれない。帰ってこれない。とりあえず最初の初めての催眠術どうでした？気持ちよかった。あ、気持ちいいんだ。脳汁とバラバラ。まあ今がですね、私がですね、心にもないことを言いますので。心にないこと、はい、寿司ってのあるじゃないですか、はい、あれっつうのはね、もう実質おにぎりなんですね。お金を丸めるだけなんで誰でもできますよねって思ったんです。ほら、そんなことない。口の中に入れたらシャリがホロホロみたいなね、バカバカゴケっていう話ですよ。だーまーれー。ちょっと引き出しの中開けたらあったんだろうな。あのね、線の引き出し空っぽでした。本当に思ってもないこと言ったな今。寿司はね、職員さん何ですか、シャリが何年とか。シャリが28年。シャリ28年。そんなに。シャリ28年、掃除30年。もう58歳よ。掃除の方が盗い。それだけ。その掛け声を教えてほしいんだけど、何使ってるか。グッドパーで分かれました。あ、東京だ。栃木でもなの、それ。裏表。何それ。新勢力だ。サオリね。どこ出身、どこ。仙台です。仙台裏表。裏表って呼ばれるの。手は。え、何それ。何それ。すごい。すごい。絶対行っちゃう、俺だったら。あ、そうだ。あ、福岡。ああ、そうだ。いいじゃん。そうだそうだ。福岡だ。福岡誰かいた気がすると思って、めちゃくちゃ福岡だわ。じゃあラメさんかけるよ。はい。ラメさん。久しぶりじゃないの。渋い。ハマキ捨てたでしょ。ラメさん。電話しようよ、俺。待ってくださいって言われてるけど、待ってるね。待ってくださいって言われてる。あ、ごめんごめん、大丈夫、ごめん。はい、話の時にさ、グッドパーとかグッドパーってやつで、かけ声じゃん。そう、春くんなってくるしね。あー、なるほど。グッド G で会った人をですね。うおぉ、来た。北海道だ。北海道。え、そうなんですか。みんなそうじゃない。春くん、春くん。それ、みんな言ってるから。え、でも自信持ってる G でじゃん。グッドパーで会わせるのは愛知県なんだ。なんかそれダサくないですか。おい、チョキ出してやったよ、ちょっと待って。
がとう。はい、じゃあね。はい、9回裏ツーアウト三塁、虫眼鏡ピンチを迎えました。バッターを打ち取れば勝利です。次は本大会のホーマーの主砲竹内、三塁ランナーを返すことができるか。虫眼鏡第9目を投げました。打ちました。ショートへの弱いゴロだ。ショート虫眼鏡前進してボールを取ってファースト虫眼鏡、ね、際どいタイミングですが、こちらはアウト。エンジェット、マジで、ちょっと待って、今見たらくしゃみしてないやろ。おっと取りました。あ、めっちゃぽい。え、退場になるのこれ。セーフじゃないかと。絶対退場だこれ。かなり厳しい。そんなんない、ないない、そんなやり合うもいらん。やり合うまでないんだよ。こんだけの V 取るために大変でしたよ。え、あれ時間かかるやつね、実はね。あと待って、めっちゃ難くない？でもちょうどいいかも。いや今ね、本当にくしゃみと咳で本当に集中してなかったなんで今出る。さあ、それでは、お願いします。せーの、うん、ジップそれ。ジップじゃない。監督からジップの要求です。お、じゃあ一人か二人消えてしまうん、ね、やばいじゃん。いや、アウトだったと思うけどね。うん、見てみましょうか。はい、はい、では。うわ、当たる当たる当たる、間に合え。うわ、カメラマングラウンド入んない邪魔だな。あっ、あっ、めっちゃグッチャ、めっちゃセーフやんけ。取った、鬼セーフ。おめっちゃセーフ。世紀の大誤審だ。これ誤審でしたね。おい、大誤審じゃないか。この誤審を見逃してしまう2人はちょっともう監督として、じゃあ完全くしゃみだ、許されないな。くしゃみか、くしゃみ分だわ今の。チン仮面ライダーってことじゃない？あー、あれチンだけでやってるから、なんか もっと面白い気がするんだよね。チンコ出ちゃったみたいな。やばい、一発ギャグってさ、うん、スピード感が大事なのに、こんだけ見て時間経ったとき、めっちゃしんどいよ。ここの時間なるべく短くしてお願いながら。トゥなんとか、もうこうなんとかだけだ。結構顔作ってたじゃん、変身するぞっていう、うん、だから変身かって思わせて変態、あ、変身、ボロン、いや、チンチンじゃない、変身とチンチンだから。あ、まあ、ありえるか。一回ちょっと見てみる。いや、もうほぼ8割ぐらい正解してると思うけどね。じゃあ、いきます。はい、変身チンチン。いや、いいと思う、いいと思う。いや、チン仮面ライダーだった時、いや、悔しいね。悔しいよね。第2問、正解はこちらです。変身変人だったんだ。変人か。なるほど。あー、これはね、お前マジやってくれたわ。やってくれた。ここが変態でもよさそうだね。がっかりされるのマジかわいそう。ちょっと15分の1。いやー、もうこれ今聞きながらマジでアップデートしたくなってくる。アップデートしてみてよ。できるでしょ。もうできるでしょ。アップデート版ね。今の話を聞いた。あ、そう。変態だから怖い。そうなんだね。タイチン仮面ライダーキットー。ありがとう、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 ありがとう。えぐい。もうお前キットーまで行っちゃうの、職人なのよ。アップデをさらにね、この会話の中でバージョンもさらにもう一個上げてくるとはね。俺家でやってくれたかったな。天才チン仮面ライダーで終わりだと思ったもん。終わりと思ってたわ。あっちあっち、怖い、次いや、ちょっと当てたいね、これね。当てたいね。高岡さんはね、ああ見えて少年だから。まあそうだね、結構こっち側に近いことを言ってくる時もあるから、クリエイター気質というか、東海オンエアの本当一番の理解者と言っても過言ではないですから。それでは始めさせていただきます。東海オンエア改善提案会というところで、東海オンエアの皆様、改めお前らに提案させていただきます。お前ら、やばい、どうよ、ドキッとした。怒られる。なんだ。いや、もう冒頭がもう結論になるんですけれども、結論言わせていただいて、その流れを提案させていただきます。お前らは大人になりすぎて、逆に何を、何それ、何言ってんだ。さっきの逆じゃないか。なんで君は。
だ。子供の心持ってるって言ってくれたじゃないですか。そうだ。寂しいんですよ。何を言ってるんだね。寂しいんですよ、ちょっと。大人だろうがよ。大人になりすぎる。おいおいおい、続けてみたまえ。何を言ってるか分かんない、これじゃ。まあ、東海道もうそろそろ30代の年も入ってきてるんで、まあ仕方ないと思ってはいるんですけど、これです。直行直帰。本当に。いやー、ねえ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 、それで言っといて、お前はやっ。僕2017年からお前らのこと担当させてもらってるんですけど、まあ楽しかったですよ。撮影終わった後、デイブレードやるまで返しませんよみたいな言われたりとか。確かあったね、無理やり誘って。ニューフェスやるから名古屋買い物行こうぜ。あああああああ、何楽しい仕事って思ってたのが今は直行直帰そっか。なんか悪いみたいじゃないか、これ。何妨害だ、妨害。で、今の東海オンエアはもう一言言うと、サイルかよ。おい、やばい、パンチライン来た。パンチライン来た。パンチライン来た。サイルカードだ、もう。いいんですよ、別に悪いって言ってるんじゃないですけど、僕は寂しいって言ってるんですよ。効率化を目指した結果だよね。まあ、これを思うきっかけとしては、僕はやっぱり昔から皆さんのことを見ていて、今のメインチャンネルの企画がよりなんか昔の方がいいとは思わないですけど、毎回毎回私も提案してくれてるんですけど、昔のサブチャンネル見てると、あ、楽しそうだなって思っちゃうんですよ。なんやこれ、なんやこれ、写真。アウトレット行くな、アウトレット行くの。時計買った時には何でつけた。時計買ったな、あの、よく気づきました、ね、あのキャビアみたいな時計買ったから。ディーゼルのスペッツ。ディーゼルの時計だよ、懐かしい。めちゃくちゃ覚えてるわ。あと、ちょっと待ってください。見てください。え、わかります。え、あ、うわ、夜までいるわ。夜までいるやん。満喫してる。夜までいる。忘れてないですかと。え、まさか、まさか、まさか。あー、これね、忘れてないですか。あー、でもそうね、これはな、これ忘れてないからこそ心苦しいところ。そうだね、毎回たまに頭によぎっちゃうんだね。その踏み出せない一歩が多分大人になったってことなんだと思うんですけど、行っちゃおうぜっていう勢いで立ち始めたら多分みんなやってくれると思うんで、これをやっていってほしいなと思っております。私からの改善点は以上となります。よろしくお願いします。